安倍政権の地方創生はアベノミクス同様に掛け声倒れに終わると言わざるを得ません。あらゆる施策を連携させ民間の力も大いに生かしながら地方創生の動きを加速化してまいります。都市に偏りがちな税収の再分配を行うことで過疎に直面する地方でも財源をしっかりと確保してまいります。地方税法の改正案では2017年度から企業が集中する都市の法人住民税の一部を国が集めて地方交付税として配る仕組みを拡大します。また地方自治体に寄付をした企業の税の負担を軽くする企業版ふるさと納税を創設することも盛り込まれています。